あんちゃん、うんこしたいんでないかい？はい。夕べ食ったカニが当たったらしくて。それはマキのどこにな。ちょっと待って、運転手さん、あの人うんこしたいんだって、ちょっと止めてやってや。ダメ、羽幌まであと10分だってよ。我慢しなさい。はい、我慢できるかね。深呼吸。大丈夫、我慢できる。もうすぐ着くからね。僕が下痢をして、うんこをするためにバスを降りたのは運転手さんも知ってるんですよ。なのにどうしてあと1分待ってくれないかな。稚内で6時にバイトの面接なんですよ。これじゃ間に合わないじゃないですか。どうしてくれるんですか。もうじゃあしょうがないからお金返してくださいよ。こっから稚内までの分。あっち、おら、またしたくなっちゃった。もうというわけで、紹介してもらった稚内のホテルとは別のとこ、どっかありませんかね。はい、条件は同じで、住み込み食事付き、経験不問。はい、場所はまあ別にこだわる理由はないんですけど、まあ稚内でもう手前まで来ちゃってるんでね、戻るのもあれですし。今ですか。ね、羽幌だったかな。あ、羽幌エビタコ餃子なんていうのがありますよ。うまいんですかね、これ。よっ、日本海か。
にあった。くそ。おお、いるね。おじさんさ、さっき歩いてたら羽幌エビタコ餃子なんていう登りがあったんだけど、あれはうまいのかね。さあ、町おこしの意欲は買うけど、やっぱりエビはエビ、タコはタコの味わいがあるわけだから、別々に食べてあげた方がいいんじゃないですかね。これ美味しそうだね。やるよ。え、ほんと？いや、ありがとう。いただきます。それじゃあね。あの船、どこ行くんですかね。ヤギシリ。ハギシリ。ヤギシリ。ああ、島があるんだ。ヤギシリって島の名前ですか。やっぱりヤギの尻みたいな形してるんですかね。北海道ってネーミングが面白いですよね。シャコタンなんていうのはやっぱり暴走族がつけた地名なんですかね。尻が焼けると書いてヤギ尻だ。なんだあいつ。やば、バッテリー切れだ。コンビニ、コンビニ、コンビニ？もうどこだよ、コンビニ。もう全然ない。もうない、ない、ない、ない。営業中。すいません。すいません。ちょっと。ああ、なんださっきのおじさんじゃん。お昼？あ、そうだ。携帯のバッテリーが切れちゃって充電したいんだけど、いい？俺は店の人間じゃない。あ、そうなの。はあ。まあ、いかん、後で断れば。終わった。店のおばさんか誰か。おばさんじゃない。じゃあおじさん。おじさんでもない。誰。驚いた。今自動販売機ってカードないとタバコ買えないのね。タバコ屋さんまで行ってきたの。これでよかった？ありがとう。あ、いらっしゃい。あ、ねえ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 、携帯の充電させてもらってるけど、いいよね。なんか頼むから。どうぞ。悪くないな、この街も。うち禁煙じゃないから吸ってもいいよ。あ、俺タバコ吸わないの。高校の時は吸ってたんだけどさ、体に悪いからやめたの。あなたに言ってないけど。何しますか。え、俺に聞いてる？決まってるでしょ。ああ、じゃあおじさんと一緒でいいや。カレーライス。
はい。はい、もしもし。いやー、すいません、バッテリー切れてて。で、どうでした？ああ、そうですか。じゃあ、まあ、また新しいのがあったら連絡ください。はい、よろしくお願いします。今ここら辺で新しいバイトの募集ないって。一昨日までね、小樽のホテルでバイトしてたの。リゾーバ。リゾーバ？そう、リゾートバイト。東京ではね、リゾーバって言うんですよ。そのホテルのマネージャーが嫌なやつでね、威張るんですよ、ちょっと背が高いからって。いや、背の高い男のろくなやつはいないよ。大男、聡明に知恵が回りかね。ね、そんな言葉ありましたよね。結局そいつともう大喧嘩してやめてやったんですよ。バイトぐらいいくらでもあると思って。でもなあ、ゆうべケーキ漬けに食ったカニが運の尽きっていうか。そう、面接行くバスの中でうんこしたくなっちゃって。すいません。なんね、今その話はダメだね。すいません、ごめんなさい、ごめんなさい。結局だいな。あ、またパチンコ行ってたの。私一人に店押し付けて。あら、行かなかったの、焼き尻。ああ、じゃあもう一晩泊まるの。したら今夜うち来てよ。夜は楽しいよ。私化粧して美人になって待ってる。サービスするよ。やめてよお母さん。ちょっと奥のお鍋見てきて。はいはい。姉さん、勘定。はい、600円になります。あ、姉さん、今晩どっか泊まるとこないかな。いいホテルかなんか。ああ、川の向こうに綺麗なホテルあるけど、サンセットプラザっていうところ。一泊いくらぐらい？俺あんま金ないんだよ。じゃあこのおじさんと同じペンションにしたら。おばさん親切だし。本当？ねえねえねえ、おじさん、おじさん、俺も一緒に行っていい？もうすぐ食べちゃうから。はい、ありがとうございました。ああ、これ私のおじいちゃん。この右端のがお父さん。うん、ねえ、待っててね。ここだ。え、これ？いや、ペンションって言うからもっと綺麗なとこかと。あれ、どうしたの？ヤンギシー行かなかったの？もう一泊いいかな。いいわよ。あと、こいつの部屋あるかな。はい、どうぞ。一泊5000円ね。5000円？やばいな。俺の部屋でもいいんだけど。え？相部屋なら2000円でいいよ。兄さん、相部屋じゃ嫌か？いえ、ありがとうございます。住所と名前。はい、お世話になります。本当、恩に来ます。旅先の親切って身に染みます。かわいいっすね、あの子。あの子？いや、オロロンって店の子ですよ。俺結構タイプだな、あの子。おじさんどうすか？年配者としてはあれか、お袋さんの方ですかね。でもな、旦那がいると思うんだよな。あの子のお父さん、あ、どこ行くんですか？風呂。俺も一緒に行っていいですか？
背中流しますよ。俺大学の時ラグビー部だったんで、よく先輩の背中流してました。先輩いい筋肉してますね。俺はお前の先輩じゃない。いえ、人生の先輩です。違う。タオルはもっと固く絞れ。あ、はい。こうですか？もっとだ。それで下から上に力を入れてごしごしやれ。よし。おー、赤が出る出る。人生の赤ってやつですね。おじさんは何やってる人ですか？営業とかセールスとか、なんか。漁師だ。あ、漁師。夏休み？失業中だ。失業中か。じゃあ俺と同じだ。あ、もしかして東北の震災で船流されちゃったりして。いや、あの時は大変でしたね。僕も。お前少し黙ってろ。はい。下着ここに置いとくね。あ、お風呂で寝ちゃダメよ。この番組は P&G 花王とご覧のスポンサーの提供でお送りします。いる人たちがいます。楽しいことで心がいっぱいになると人はいい笑顔になります。だから三協のスタッフはみんな笑顔。笑顔は強い。人に街にいい笑顔、三協です。ハッピーパレット、3つのアロマがお部屋にやってくる。なりたい気分で選べるハッピーパレット、消臭アロマパレット。そのコンパクトは刺激をデザインした。新日産ジューク誕生。特別使用者も。ちゃっかりさん、今日もアイドリングストップでガソリンの無駄遣いストップ。ちゃっかりってことですね。ちゃっかりさんのエコマーチ、日産からデビュー。今ならナビ割り。歯周病予防はデンタシステマならできます。歯周病菌を浸透殺菌、しかも菌の付着をブロック。歯磨きとリンス、わかる。ライオンから歯周ポケットケアで歯周病を防ぐ。え、風邪？喉痛い？この辺？明日休めないんでしょ？引き始めの喉の痛みにも風邪薬今バファリン。風邪 EX 早く治して。はい。おばちゃん、飲み物ある？飲むのはね、そっから勝手に取って。ビール350円、コーラ150円。麦茶はタダ。なんだい、レディーの前でそんな隠して。いって、何、レディーなんかどこいんの。わかった、痛い痛い痛い、ごめんよ。わかったわかった。あら、あけみちゃん。おばさん、もらいもんの魚
お母さんが持ってけって。よし、急げ。紹介してくれてありがとう。おじさんと相部屋にしてもらったの。安くしてもらっちゃって。ああ、よかったでしょ。うん。おじさんは？ああ、もう寝てんじゃないかな。年寄りは夜が早いから。バイトは？連絡来た？うん、まだ。明日どうすんの？ねえ、どうしようかな。いいね、のんきで。いや、自分だってこんな田舎でのんびり暮らしてるじゃない。何ものんびりなんかしてないよ。私はお母さんと働いてんだよ。うん、お父さんは？いない。バツイチか。でもさ、旦那さんがいない方が店の営業的にはいいんじゃないの？今夜の相手してくれそうで。うちはそういう店じゃないから。あけみちゃん、ちょっと待って。気安く人の名前呼ばないで。ごめんよ、さっき耳に挟んだもんだから。いや、俺おしゃべりだからさ、すぐ余計なこと言って誤解されちゃうんだよ。時々自分が嫌になるよ、薄っぺらで。はいはい、もういいから。でもさ、こんな寂しい街で明美ちゃんみたいな子に会えると思ってなかったな。ねえ、メアド交換しな。携帯置いてきた。あれ、彼氏ないの？ほっといて。ねえ、時々俺と会おうよ。わっかない行くんでないの？いいじゃん、わっかないなんてバスですぐなんだからさ。ね、明美ちゃん。で、ちょっと何すんのよ。投げることないだろ。もう店には来ないで。それほどいい女のつもりかよ。退屈そうだから相手しちゃっただけじゃん。なんだよ、お高く止まっちゃって。それ俺背低いからハンデありますよ。だけどそっちだってどれほどのもんなんだよ。ちょっと可愛いからってチヤホヤされていい気になってんだろ。東京行けばな、もっといい女入って捨てるほどいるんだからな。したらさっさと東京帰ればいいっしょ。何やってんだ、静かにしろよ。近所迷惑だろ。なんだ、そんなとこにいたのか。お騒がせしてすいませんね。帰ったのか、あの姉さん。どうでもいいですよ、あんなの。はあ、もう一回風呂でも入ってこようか。兄さん、女にモテないだろ。ああ、モテませんよ。それはおじさんはモテるでしょ。背は高いし顔はいいし。え、俺なんて大学は二流だし、就職はないし、金もなければ未来もない。東京いても面白いことがないから、リゾマでもやってみようと思って北海道来たのに。仕事はない、腹は下す、女に振られる、ああ、もうそれは最悪ですよ。ちょっと座る。いや、座ってますよ。ちゃんと座れと言ってんだ。男はな、
ここだろ。金屋見てくるじゃない。いや、そんな古くないですか。男と女なんてノリでしょ、ノリ。ノリ？なんだ？だから、その場の雰囲気っていうか。バカ野郎！いいか、女ってのはな、か弱い生き物なんだ。男は守ってやらなきゃ。お前、そんなんだと一生嫁さんもらえないぞ。もっと真面目にやれ、真面目に。お前みたいなのな、草野球のキャッチャーって言うんだよ。何ですか、それ。みっともないってことだ。みっともない。みっともない。みっともない。おやじギャグか。おやじさん、面白い。寝ろ。私もそれがいいと思ってたんだけどね、あいつよ、漁師辞めってよ、辞めて町さ出ていくってよ。仕事どうすんだ。一人で船に乗れっかよ、バッカ。お前は漁師は俳優だ。俳優。よし、もう一曲行くべ。うん、行こう行こう。ママさん、ジエットだ、ジエット。よっ、お料理だ。スジロー、地図記を好きなんで。バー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 。お母さん、こんなところで寝ないで。ほら、寝薬飲んじゃって。今度倒れたら大変なんだから。はい。やめてだなんて、自分から札幌出てったくせに泣き言うなって怒ってやった。その上何喋ったと思う。赤ちゃん生まれたばっかで奥さん大変だから、あんたを手伝いによこせだなんてさ。私、お兄ちゃんの嫁さんあんま好きじゃないんだよね。もちろん断ったさ。あんたはここにいて、誰かいい人見つけて、ずっと母さんのそばにいるんだもんね。はいはい。もうちょっと、あったら危ない。ちょっと、飲みすぎなんだよ。あけみはいい子だね。はいはい、ほらここここ。
厚なのが私は好き。乾燥が進む肌に濃厚な潤い、濃厚化粧水とクリーム、濃厚なグレイスソフィーナ、実感してみて、濃厚な潤い。うまくいかない朝の髪、それは気になるところだけを直しているから見てて。根元にベースメイクシャワー、ドライヤーの熱で根元から直していく。手ぐしだけでまとまる、まとまるね。リーゼベースメイクシャワー。メガネ市場さん、超薄型の遠近両用でも本当にレンズ代込みで15,750円なの？はい、当店ではプラス2,100円でレンズを特殊加工できるんです。特殊加工？例えばパソコンに適した特殊加工、熱に強い加工、曇りにくい加工。本当に私の遠近でも？私の超薄型でも？大丈夫です。プラス2100円でお作りいただけます。すごいじゃない、メガネ市場。シャンプーから変えただけなのに。そう、アジエンスは潤い成分配合の泡、濃密で長持ちする設計なので、もちもち地肌から髪の先まで行き渡ります。届け届け、そのしなやかな髪、縛っちゃうのがもったいない。地肌から髪まで働く、アジエンス。縛っちゃうのがもったいない。パパ、ちょっと待った。その顔、オール電化考えてません？家建てるなら、はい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 、ハイブリッド、ガスと電気のハイブリッドで、ベリーグッド。うん、暮らしの願いを叶えたい、リンナイエコワン。え、相性抜群。リンナイ。うちでつけたの食べる？今日は風邪だね。おかえり。ああ、今日うまかったぞ。テレさん、今日は式で船欠航だと。ヤギシリに用事。ああ、納品一日遅れだ。ラーメンでも作ってくれや。はい。ごちそうさん。待機か。お、おざす。おじさん、今日はどうすんの？ハギシリ、ヤギシリ行くの？しけで結構だそうだ。結構か。どうすっかな。やめて札幌でも行くか。仕事探しに。ヤギシリにはどんな用があったの？いや、大した用じゃない。兄さんどうすんだよ。バイトの連絡待ちですよ。ねえ、おじさん、よかったらこの辺りでも観光しない？めったに来るとこじゃないし。観光が。あけみちゃんに案内頼んでさ、案内してあげてもいいわなんて言ってたし。お前嫌われたんじゃないのか、あの子に。あんな喧嘩ね、一種のプレイですよ。大丈夫、頼んでくるから。
明美ちゃん？俺だよ俺、花田金也。昨夜はごめんね。まだ怒ってる？え？本当？いや、ありがとう。いや、優しいな。いや、実はさ、おじさんが船の欠航で足止め食っちゃってさ、かわいそうだからどっか観光でも連れてってやろうと思ってんだけど、どっかないかな。なんなら案内してくれないかな。私に頼むの？そういうこと。いや、おじさんがぜひぜひあの可愛い子にお願いしてみてくれって言うんだもん。おじさんがそう言ってんの？そうなんだよ。忙しいと思うけどさ、なんとか頼むよ。明美ちゃんのふるさとのことももっと知りたいしさ。え、本当？ありがとう。待ってます。明美ちゃん、いや、ありがとうね。稚内行かなくていいの？いや、いいのいいの。今日は一日観光の日。ね、俺こっち乗っていい？ほら、おじさん、後ろ。あ、それどけといて。悪いな。その代わり、私の好きなところに行くけど、それでいい？もちろん、いいよ。行ってきます。いってらっしゃい。あの男誰よ？でっかい方？ちっちゃい方？でっかい方よ。さあ、知らない。ちゃんとお金払ってくれてっから止めてるけど。なして？どっかで見たことあるんだ。なんだっけな。シーツは剥がして。洗濯。マットレスは？マットレス。え、もしかしてほったらかし？買ってからずっとバイ菌だらけじゃね。しょうがないでしょ、何もできないのよ。できるよ。ああ。ファブリーズダブル除菌は日光消毒以上の除菌力で洗ったように気持ちよく。さっぱりした。ファブリーズやろう。ダウニーの香りも。カゴメ、今夜トマト鍋。濃厚トマトにとろーりチーズのコク。みんなにもたもて。カゴメ完熟トマト鍋。締めはオムライス。カゴメ。ラララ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 ララララ。体に染み込む大豆の優しさ。白い野菜生活。シルキーソイ。ラララ。H&S。つやめく髪が欲しいのなら、みずみずしい髪が欲しいのなら、なぜヘッドスパしないの？ H&S 独自のうるおいミネラルが地肌に浸透。ヘッドスパで潤った地肌からつややかな髪へ。美髪のためのヘッドスパは H&S。 あなたはまだヘアケアですか？噛んでるんだっけ？ストライドストライプデビュー。はあ、え？5分？ 10分？え？なに？なんなの？30分新記録、味長持ちは？クロレーゼ。いやー、なんか今日は思いがけず楽しい一日になりそうだな。おじさんはここら辺来たことあるの？おじさんはやめろよ。こう見ても見た目より若いんだよ。したら、なんて名前なの？島優作。島優作、島優…じゃあ優作さん？それじゃ慣れ慣れしいか。優さんがいいな。何とでも呼べ。
そうね、ゆうさんがいいね。そうしよう。ゆうさん、ゆうさん。車。こんなんさ、別にすごくないや。でもさ、時代はエコの時代だよ。こんなでっかい車乗ってカッコつけてんの田舎もんなんだよ。牛のクソがお似合いなんだよ。なんか言ったか、おい。え、すいません。あんたは黙ってろ。ちょっと待てよ、おい、こら。おい、ゴンズ。え、牛のクソがなんだって。え、この野郎。なんなんだよ、お前よ。なんか俺に文句でもあんのか、こら。おい、こら。おい、おい、兄さん。なんなんだ、お前、こら。今のは、こいつが悪かった。謝れ。ごめんなさい。これでいいだろう、兄さん。行くぞ。かっこいい、ユウさん。助かった。一時はどうなるかと思った。監督が違うんだよ。見た、あいつらのビビった顔。さま見ろだよ、あんな田舎も全然平気だし。今更言ったって遅いんだよ。はあ、全然怖くなかった。ねえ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 、あの白いの何？お墓？サイロだよ。牧草が入っててさ、中で発酵すんだよね。あ、そう。お墓じゃないの、あれ。だけどもういらないから。本当、うん、ありがとうございます。大きいやこれ。うちの息子ね、こんなでっかいんだよ、相撲取りみたいに。そうだから、もう進む。ほらほらもう。いやいや、でもありがとうございます。いやいや助かった。ここまでは P&G花王とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。独身女がウェディングドレスで参戦。飲みかけの飲み物を何も言わずに株飲みする。間違えちゃったんじゃないですか。間違え、勘違い春菜に美人モデルが突っ込む。サンマ御殿スペシャル、お見逃しなく。ハイボールをジャックしよう。ジャックダニエルハイボール新登場。私は彼に恋をしていた。ジョニー、まさかそんな。でも
どうして髪にいいんだろう。秘密が知りたくて。これ髪の表面です。あ、硬そうですね。そう、ヘアケア成分はこのキューティクルを乗り越えて入り込まなきゃいけないんです。浸透成分と補修成分を独自のバランスで配合したプロビタミン処方が。おお、染み込んでる。しかも外側をケアして潤いを閉じ込めるんです。中までちゃんとケアされてるんだね。秘密はプロビタミン処方の力。パンテーン、やりますね。私たちは思い出を分かち合うことや本を読みふけることをやめない。いつだって夕食を作り好きなチームを応援する。これからも会議に出てホームムービーを作り新しいことを学ぶだろう。しかしその方法はもはや同じではない。親から子へ今こそ伝えたい感動がある。ブルーレイで体感する生命の賛歌、ライオンキングダイヤモンドコレクション、10月8日新登場。映画館では 3D 限定公開。ここら辺冬は一面雪なんだよ。シベリアからの風がピューピュー吹いてさ、想像できる？俺も北海道の生まれなんだ。そういう景色を知らないわけじゃない。やっぱりそうなの。なんとなくこっちの方の人なんじゃないかと思ってた。姉さんはここで生まれたんだろう？そうだよ。おやじさんかおじいさんが炭鉱で働いてたのか？どうしてわかるの？店に炭鉱の写真が飾ってあった。ああ。うちは両親とも炭鉱の生まれなの。そうか。昔は炭鉱がいくつもあってさ、何千人もいたんだって。今は誰もいないけど。あっちの方か？そう、あの山の向こう側。あ、そうだ、おばちゃんに聞いたんだけどさ、向こうの方に炭鉱の廃墟があるんだって。行ってみようよ。俺廃墟興味あるんだよ。行ってもなんもないよ。だから廃墟があるんでしょ。ねえ、行こう。ゆうさん、行ってみるか。姉さん、じゃあ行こう。よし、よし、行こう。やっちゃった。もうおばちゃん大きいよ、これ。あんたの足が短いんじゃないの？足が大きいの、もう。じゃあおばちゃん、ありがとうな。ちょっと、もう。ほらほら。はい。ありがとう、ありがとう。気をつけてね。じゃあね、おばちゃん。はい。ありがとね。またおいで。Thank you.
昔の中学校。こっちが小学校。ここおじいちゃん家、私のお父さんが生まれたとこ。ここで暮らしてたんだ。よく見とけ。ここがお前たちのふるさとだっておじいちゃんよく言ってた。ここでみんなでご飯食べたり、子供が遊んだり、夫婦喧嘩したり、そういうことしてたんだ。楽しかったんだって、ここの暮らしは。人はいい思い出があればそれだけで生きていけるっておじいちゃん言ってたけど、本当かな。もっと奥も見てみる。住んでたんだな、ここに。本当にガチンコだこの番組。イケメン子役鈴木福、イケメン妖怪クリスマスブルモ、イケメン三重師2時間スペシャル。その人ゴリゴリだったんだ。日本の名曲を外国人が熱唱。ありましたね、あなたを満たすライドデミタスコーヒー。リップクリームが変わる。メイベリンから潤いのリップクリームに新しい2つの香り。ケア成分配合、唇ずっとしっとりふっくら。口コミでも大人気、赤ちゃんみたいなリップに。郷ひろみです。雪国舞茸は商品の農薬検査や重金属検査に加えて放射性物質検査も始めました。毎日結果を公開しています。雪国舞茸。
ダイソンデジタルスリムは高い場所も低い場所も部屋中自在に手軽にお掃除ができます。ヘッドを交換すればハンディクリーナーに早変わり、他の軽量コードレスクリーナーの2倍の吸引力を実現しました。ライターって首肩にくるんですよね。法律の仕事も細かくて。そんなコリにはマグネループ。巻いてる間は磁気が血行を良くしてコリをほぐし続けるよ。手放せないですね。ピップマグネループゆったりロングも。テーブルマーク食品会社にできること、それは暮らしに笑顔と